15年ぐらい使ってて毎日使ってるから、診療する上での欠かせないツールっていうことですね。根管治療にレジン充填に刺繍治療に、補鉄治療、インプラントも含めてですけど、矯正以外のほとんどの成人の治療はやっております。ルーペがあるとよく見えるので、いろんな治療に挑戦しやすいんじゃないかという気がしますね。例えばインプラントにしても失敗したら怖いとかありますけど、不安はだいぶ解消してくれるんじゃないかと思います。見えることで、ミスは減るでしょうし、見逃しは減ると思いますね。臨床レベルが上がるんだと思ってます。紹介された患者さんに時々言われるのは、今まで治療してくれてた先生はルーペ使ってなかったと、高い先生いつもルーペ使って安心して治療受けられるというふうに言われる方多いです。やはり見えることで患者さんは納得してくれて安心して治療受けてくれるんじゃないかと思います。やっぱり医療人というのはミスが少ないのが一番重要なんじゃないかと思うので、気づいて分かればミスも減るし、患者の説明にも活かせるし、結局はそれが信頼関係になるんじゃないかと思ってますけど、若い人から中高年の方まで全ての年齢の方に使ってもらった方がいいと思いますね。裸眼では見えないものが見えたりとか、治療の精度は上がるんじゃないかと思いますので、早いうちに使った方が失敗も減るでしょうし、だいたい皆さん40以上になったら老眼来てるから、50代60代でルーペなしでやれる人っていうのはそんなにいないんじゃないでしょうかね。細かい歯周外科とか根管治療とか精密な形成をする補鉄等はやはりルーペがいるんじゃないでしょうかね。すごい、わあすごいですね。近づかなくてよく見えるでしょ。すごいよく見える。歯肉の色の違いで、その取った方がいいところと残すべきところと、その色の違いが少しの違いなんですよ。それは見やすくて、本当ですか。こんなに猫背じゃなかったことないです。あれをつけることによって、なんかもう本当に見る視野、世界が変わるぐらい魔法のグラスです。長時間使用した時に、姿勢がいいのであまり首や肩が凝らないかなと思いますね。視野がよく見えるので自然な形でできるっていうところが大きいと思いますね。新しいものに変えるっていうのがやっぱ最初はちょっとハードルが高いみたいなんですよね。一旦使えばすごく良さわかると思うんですけど、結局それは患者さんにとっても自分にとってもよりいい方向に行くんじゃないかと思ってますけども、いつも使ってるのでもう15年ぐらい使ってますから、ハイネのルーペ使って診療するっていうのがもう当たり前になってるので、ないといけないものっていう感じですからね。臨床のレベルを上げる、あるいは高い臨床レベルを維持するための必須の医療機器ということだと思います。より広く使用者が増えればいいんじゃないかと思ってますけどね。CIメディカルさんが販売をして、で興味持って使う人が増えれば、そうすると日本の歯科医療のレベルも少し上がるかもしれません。